おはようございます、山さんです。早くも大会から2週間が経ちました。いつもだったらね、大会2週間後ってもうね、かなりぽっちゃりしちゃってるんだけど、さあ今回の山さんはいかがでしょうか。ちょっと久しぶりにボディチェックしますわ。え、待って、めっちゃ良くない？まだね、下腹部に血管出てるし、まあ、この腹斜も出てるし、素晴らしい。このまま3メートルか。サムネはね、うまくこの太陽光を利用してね盛るっていう。冷蔵庫チェック。いや、今回ね、マジね、野菜が冷蔵庫いっぱいあんの。今日も朝ごはんを作っていくよ。てかさ、脂肪をつけない方法なんてさ、もう誰もが実は知っていてさ、要するに太らないだけのカロリーしか食べなきゃいいわけだよね。ただね、人間それができたらみんな太んないよっていう話でございまして、甘いものも食べたいしさ、お菓子も食べたいし、カレーラーメンとかピザとか食べたいじゃないですか。ってことはもう普段からできるだけ我慢しない美味しい食事を食べて、お腹を満たして、そしてたまに甘いものとか好きなものを食べてあげるってやっていかないと、まあ、やってられなくなっちゃうのもそうだし、人生が単純につまんないよねそんなわけで、私山さんさっきから野菜を切りまくってるんだけども、今日はね、私山さんの一年中バキバキをキープするためのね、食事ノウハウのポイントをね、お伝えしていきたいと思います。はい、まずは基本中の基本、野菜をたくさん食べる。これ僕がめっちゃ好きな味噌、この麹味噌美味しいんだよね。オリーブオイルと牛肉140。見て、完璧すぎるご飯。味噌汁熱々しんどいからね、氷入れんの。いただきます。ネギのシャキシャキとね、これなめこうまいんだよなで、このまず汁物野菜たっぷり作戦で、人間胃を温めると食欲を落ち着くんですよ。プラスさ、野菜ってほとんどカロリーないのに咀嚼するからさ、食欲も満たされるじゃん。じゃあ今日撮影用にどっちも作ったけど、普段味噌汁食べながらこっちを作るみたいだね。で、太らないようにするためにはもう炭水化物と脂質が全てなのね。だから脂質を1日50にします。だからこれ牛肉とオリーブオイルでね、1食まあこれ 10g ぐらいと、米は 200g を4回か、最大で 250g を4回。あとは何よりうまい飯を食うこと。やっぱ米はうまいから、ちょっとかわいい。これキャベツの超絶おすすめな食べ方があるんですけど、まあ、ごま油 5g ぐらいで、あとこの塩昆布をね、適量。これでラップしてチンするだけ。2食目。このキャベツのやつ、ごま油の香りがね漂って超美味しいから、こんな簡単な料理ないし。そしてね、魚から良質な脂質 DHA EPA を取ります。魚もさ、このアマゾンで買ってるイゾマンユッケのタレをねかけるとめちゃめちゃうまいの。今からフィットプレイスニューオープンの越谷店に行くんだけど、みんな見てこれ、アルギニンシトルリンユズレモン風味、ついに昨日発売したんですよ。もうたくさんの方買ってくれたんだけど、アルギニンシトルリンはね、筋トレ60分前に飲むやつなんだけどね、この NOK っていうんで、血管拡張作用があるんですね。つまり筋トレ中の栄養の巡りが良くなる。だからこれ飲んでから筋トレするとめちゃめちゃパンプしやすくなるし、成長ホルモンの分泌ね、促進してくれたり、疲労回復効果、あと性欲増強とか集中力の向上とか、めちゃくちゃ飲んだ方がいいです。あとね、10代20代の方はね無縁だろうけど、3、40代で最近性欲落ちてきたなとかっていう人は、これ筋トレ前だけじゃなくて寝る前にも飲んであげるとめちゃめちゃ回復しますよフィットプレイス越谷店に着きました。見えるかな、もう駅のね、的なり。徒歩10秒。おー、なんか玄関広い。隣居酒屋だ。あ、こんにちは。さあ、越谷店やってまいりました。ここもね、天高でめちゃめちゃいい。越谷店のおすすめマシン、ちょっとね、ピックアップしてきたら、まず最近僕がね、これ大のお気に入り、サイドレイズマシンでございます。で、マシンはね、レクスコとテクノジム、ミックスしてあるんだけど、お、これもね、これいいんだよね。これね、店舗によってないとこ多いから、これサイドプルダウンって言って、完全に真横から引けるから、この広背筋と大円筋にしか入らないっていうね、これ背中の広がりにつけるのにおすすめです。あ、で、いいね、アシストチンニングもあって、さあ、こちらがフリーウェイトゾーンでございます。早速いいの見つけた。これもね、店舗によってあるとことないとこがあるんだけど、これ T バロー。めちゃめちゃいいから背中鍛えるのに。これね、誰でも簡単に背中に入るよ。で、もちろんダンベル50キロ、ベンチ5台、スミス2台とね。おお、これも
女子は喜ぶね。でチェストがインクラインフラットと2台あって、背中も2台あってね、もう越谷駅から徒歩10秒なんで、お近くの方ぜひご入会ください。じゃあ今日はね、胸と肩のフロントの日なんだけど、もう今さ、胸と腕と肩しかやってないから、めちゃめちゃ高頻度で胸が回ってくるのね。それが続けられれば超でかくなるなって今実感してるんだけど、だしセット数はもうね、山本先生に言われた通り胸は6セットしかやりません。で肩のフロント4セットだ、今日10セットだけ。そんぐらいね、セット数減らさないともう普通の回復力だったら絶対間に合わない。胸6セット終了したんだけど、6セットってめちゃめちゃ少ないようだけど、6セットしかチャンスがないと思うと人間ね、追い込めるんですよ。何セットでも何セットでも先があるって思うと、やっぱ1セット1セットが甘くなるから、まあ性格にもよるけどね、僕に合ってるかな。やばい、カメラ持つのもきつい。サイドレイズマシンやっていくわ。今日はチョコ味、ありがとうございました。ありがとうございました。また来ます。また来てください。間違いの手をよろしくお願いします。頑張ります。チョコもうまいんだよな。みんな前回のプリプリ鶏胸肉のレシピ見てくれたかな。これマジうまいから。もう今までの僕はさ、増量中に鶏胸肉を食べるなんてなかったんですよ。もう見るのも嫌だったもんね、鶏胸肉。結局人間ね、食べたくないものを食べ続ける超ストレスじゃないですか。あのね、贅沢な悩みなんだけどさ、まあ、ちょっとこうお金を持ち出して自分の自由な時間とかがあると、まあ、そりゃ外食行っちゃうよね。東京美味しいものありすぎるから、マジで。だけど僕は誓ったんですよ、もうあんなに見にくい顔と体に戻りたくないってね。だから結局はさ、もう自分の心の持ちようで、別に見た目も気にしないし、今の自分最高って思ってればどんな体型だっていいわけですよ。でもやっぱ人間はさ、いつまでも異性にモテたいって思うし、周りからかっこいいって思われたいし、そういう気持ちをもう大切にし続けるしかないよね。あ、俺もういいかなと思ったらそれまでだし。今日もおろしのタレにしようかな。アボカドを足して、やばくない？完璧すぎるんだけど。もちろん味噌汁を先に食べて、続いてのね、山沢流バルクアップ術が、夜の炭水化物をね多くするんですよ。普通逆だと思うでしょ。夜って太りやすいから炭水化物減らすとか抜くって人多いと思うんだけど、これ考えてみてください。みんなの過食するタイミングっていつですか？朝起きてさ、うわもう我慢できないっつって爆食しちゃう人って多分いないでしょ。過食って必ず夜なんですよ。夜ってやっぱホルモンの関係で食欲出やすいのね。しかもその過食のタイミングって食後であることが多いんですよ。食べたのにもっと食べたくなって食べちゃうっていうね。じゃあつまりそれを防ぐにはどうしたらいいかっていうと、結局一日のトータルカロリーが変わらなければ太ることはないんですね。だったら朝の分のご飯とか昼の分のご飯を 3,4 食目に回しちゃうんだよね。だから僕の場合朝とかご飯 200g とかにして、そうすると夜300食えるわけですよ。そういった考えでご自身が過食しやすいタイミングってのが必ずあると思うから、逆にそこたくさん食べてあげるってやると過食しないんだな。まあそれでもするときはするけど、なんかマジでうめえ。はい、というわけで皆さん今日も動画見てくれてありがとうございます。呪術廻戦のね、新作を見て寝るんだけど、今日みたいな動画がいいねと思ったら高評価とチャンネル登録お願いします。みんなもね、筋トレ、ダイエットなどなど頑張ってください。また次の動画でお会いしましょう。おやすみ。